どうも男中村です。3月16日だいぶ春らしくなってきました。今日はもう太陽がガンガンに出て暑いぐらいです。スマホでお花の名前が調べられるっていうことで京都の鴨川にやってきました。鴨川で実際にお花の写真を撮ってスマホで名前を調べてみようと思います。特別なアプリとかはいりません。ちょっと前までは特別なアプリ、有料のアプリを使わなければいけなかったんですけど、最近ではもう iPhone だったら標準の写真アプリで調べることができます。 iPhone じゃなくてももっと精度の高い特別なアプリを使わずに調べる方法がありますからね。それは後でお伝えしますね。ではお花を探しに行ってみましょう。河川敷を見てみると河岸で地面のすぐ近くまで目線を持ってくると青く小さい花が咲いてます。これをスマホでパシャッ、これを写真アプリで開きます。画面下にインフォメーションのボタンがありますよね。ここをタップします。調べる植物というところをタップします。すると出てきました、大犬のフグリ。ここをタップするとウィキペディアの情報が出てきました。このように写真アプリでここまでの情報にたどり着くことができます。次はこんなお花を発見しました。このお花の写真を開いてここをタップします。調べるキバナハタザオ族、なんか違うけど、ここをタップします。なんか的外れな答えになりました。違う写真を開いてみます。これは花と認識してもらえませんでした。編集をタップして切り取りを選択して画像の余分な背景を切り取ります。これで保存。そしたらお花として認識してもらえました。白柄種族、ワイルドマスタード、白柄種族、まあまあマシな情報にたどり着きました。 Google のフォトアプリで画像を開きます。ここのレンズってところをタップするとちょっと的外れな情報やな。お花の部分を長押しすると違うな、やっぱ画像が分かりにくい。こちらの画像でレンズをタップ、だいぶ近い情報になりました。お花の部分を長押しすると、お、近い情報が出てきました。これは西洋カラシナと言います。これの花が咲いた後の種でマスタードを作れるんですよ。そのことについてはこの動画をご覧ください。西洋カラシナの菜の花は食べられるんでちょっと摘み取っておきます。次はこのお花をカメラで撮って写真アプリで開いて雪柳、これは簡単に正しい情報が見つかりました。あとこのお花、これは分かりやすいはずです。写真を撮ります。写真アプリで開きます。スミレ族、パンジー。へえ、パンジーってスミレ族やったんや。京都御苑にやってきました。綺麗な梅の花が咲いています。これの写真を撮ります。写真アプリで開きました。調べてみます。スモモ族、なんかいまいちな情報ですね。 Google フォトで開きました。レンズ、ん？これは京都御苑散策、これを見てみましょう。これはまさに同じ木の同じ花の画像ですね。 Google はウェブ上にある同じような情報をよく見つけていますね。食べられる植物を調べてみましょう。これは水仙です。水仙は毒だから食べてはいけませんけど、ニラに似てるからどうでしょう。写真アプリで調べてみます。ネギ族が候補に上がってきた。ネギ族じゃないですよ、水仙族が正しいですよ。 Google フォトでも調べてみます。ん？水仙だったりニラも候補に上がってきてますね。水仙は毒ですからね、ニラと間違って食べてはいけませんよ。次はこれ、これはノビルです。ノビルは野生のネギのことです。写真アプリで調べてみます。スゲ族？違うやろ、ネギ族は正解です。 Google フォトでも調べてみます。いろんな候補が出てきました。ワイルドガーリックってどんなんやろ。なるほど、こんなんか。これは似たような画像から検索した結果ですね。いろんな植物のことが出てます。正解はノビルです。食べられるかどうかを調べるのをアプリに頼るのは
危ないですね。ネギとかニラは葉をちぎって実際に匂いを嗅いで確かめるといいですよ。これも思いっきりネギの匂いしてますから、匂いで野生のネギだって絶対わかりますよ。ネギとかニラは匂いを嗅げば間違いません。先ほど摘んだ菜の花を食べましょう。お湯で軽く茹でて冷水にとります。一口大に切ります。お皿に盛って鰹節を乗せます。では菜の花をいただきます。うまい。新鮮でうまいですよ。苦味ははっきり言ってきついです。お子さんが食べたら苦くて食べられないでしょうね。私はなんか苦味を感じる感覚がちょっと麻痺してるのがあんまり苦味感じないんですよ。だからこのぐらいの苦さ全然平気です。苦いけども新鮮なんですよ。八百屋さんで売ってる菜の花は収穫してすぐお店に並ぶわけじゃないですからね。大抵1日や2日経ってます。でもこれは今摘んできてそれをすぐ茹でて食べてますからね。新鮮さがあるから美味しいですよ。まあそんなわけで食べられる野草を調べるのはちょっとスマホではまだ早い感じですね。けど基本的なお花の名前だったら調べられますね。これがもう10年ぐらい前だったらタブレットを誰もが持つようになったぐらいの時代にですね、学校教育でタブレットを導入して理科の時間にお花をパチって写真撮ったらそのお花を調べることができる時代が将来来るんじゃないか、来るだろうって言ってたんですよ。もう来ちゃいましたね。早いですね。私が中学生だった頃、植物採集の夏休みの宿題があったんですけどね、植物採集してそれを標本にして新聞で挟んで重しをしてプレスしてそれで標本作るんですよ。それでその植物の名前を調べなければいけないんですけどね、図鑑見てもね全然わからないんですよ。調べても調べても半分ぐらいわからなかったです。でも今だったらねもう簡単に調べられますね。もう勉強もはかどりますよ。勉強ははかどるけど SNS とかがあるから逆にね気が散りますけどね。時代はいろいろ変わりますね。というわけで今回の動画が面白いとかためになったって思ってくださった方はいいねとチャンネル登録をお願いします。このチャンネルでは今回はスマホの使い方だったんですけど、料理のチャンネルですからね、発酵食品とか野草の料理とかもいろいろアップしてます。他にもブログ、X、Instagram もやってます。ブログは12年以上やってまして、 YouTube はもう4年になりますけど、 YouTube よりもブログの方が長いですから、ものすごい情報量ですから、興味のある方は男中村で検索してみてください。はい、今回は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。